お前らキモすぎ、あのちゃんの SNS 投稿の危うさ、暴言なら、フワちゃんの二の舞、で即退場も。他人からのハグしてあげたいとかキモすぎさせてくださいならわかるけどあげたいって舐めてんの？お前らは指一本も触れられません。写真、ハグしてあげたい。発端となった、あのちゃんのキュートな、抱きつき、シーン。9月1日に自身の X を更新したあのちゃん。少々、土器をにじませた投稿にて、お前らに対して、キモすぎ、と言い放つなど、暴言、とも受け取れる文句が。彼女に一体、何が起きたのか。発端は、8月31日から9月1日に放送された日本テレビ、24時間テレビ47での一場面。番組内のコーナー、上田と女とオリンピアンが吠える安子を応援する夜に出演しパリ五輪、女子バスケ日本代表選手らとのシュートチャレンジに参加したあのちゃん。2本を外してしまった彼女は頭を抱え込み、場から逃げるようにひな壇に座っていた伊藤麻子のもとへ。伊藤が優しく慰めてくれたことを放送後にポストしたのだが、ファンだろうか、あのちゃんを、ハグしてあげたい、との一般ユーザーからの声が。これに反応した彼女は、冒頭の、お前らキモすぎ、ポストを投下し、さらにインスタグラムストーリーズでも一連の出来事を引用しては、これ系の男たまにどっから来たって感じで湧くときあるんだけどマジでお門違いだからわきまえてけろ。ハグしてあげたい。相手はされたくないと思ってます。キモ、ハグしてあげたい系の男に嫌悪感を示し、キモと追い打ちをかけて攻撃するのだった。フワちゃん騒動で SNS 投稿にも変化が。大物芸能人にも物おじせずに、タメ口で接し、我が道をマイペースで突き進むだけに、たとえ相手が一般人であろうとも、苦言を呈することも辞さないあのちゃん。ファンもキャラを理解しているだけに、多少燃えても大事に至ることはなかった。ところが、風向きが変わったのが、フワちゃんによる暴言騒動。8月4日、自身の X にて安子のポストを引用して、お前は偉くないので、死んでください予選敗退です、との不適切投稿をして大炎上。本人同士での謝罪は済ませたようだが、批判が止むことなくついに活動休止を発表。以降は収録済みの番組で出演シーンをカットされ、9月7日放送の有吉の夏休み2024、フジテレビ系でもやはり再編集されているようだ。あのちゃんもフワちゃんに通じる部分があります。とは、タメ口、キャラには否定的なベテラン芸能リポーター。同じくタメ口を駆使する奔放キャラで人気者になったフワちゃんだが、一方で、その芸風に不快感を覚える視聴者や彼女自身を毛嫌いする、アンチが多かったのも事実。そこに来ての安子への暴言は彼らを一気に焚きつける結果に。フワとは嫌われ者同士、仲良くなれる。若い世代から支持を得る彼女たちのような、異端、キャラは、バラエティ番組に変化をつける、スパイス、として重宝されます。それでも誹謗中傷が社会問題となっている近年で、一線を越える発言は一発アウト。頭の良さも伺える、バランス感覚も優れたあのちゃんだけに計算づくとは思いますが、思ったことや感じたことを突発的に投稿できてしまうのも SNS の怖さ。もしもユーザーとやり取りする中で思わずカッとなってしまい、暴言とも受け取られる失言をしたならば、フワちゃんの二の舞、即退場もあり得るということ。2024年4月に地上波で放送された、あのチャンネル、テレビ朝日系で、人見知りで引っ込み思案なあのちゃんと相性の良さそうなタレントについて、霜降り明星聖夜とトーク。聖夜から、フワちゃんとかはと振られて、
フワとは仲良くなれるんじゃないかなと思ってる。やっぱり嫌われ者同士、ヤフコメ民にめっちゃ嫌われているから。たびたび、ヤフー、ニュース、コメント欄を騒がさせている共通点を挙げ、そのフワちゃんからは SNS を通じて、お前かわいいやつだな。とのメッセージをもらったことを明かしたあのちゃん。ルイは友を呼ぶ、とは言うが、くれぐれも、二の舞にならぬよう SNS 発言には注意してほしい。